はこんぱんちは、海幕広報室の平松一層です。本日の貫通ではこちら、岩国航空基地に来ております。明日4月15日は米海兵隊と海上自衛隊共同でのフレンドシップデーが約4年ぶりに開催されるということで、一体どんなイベントになるのか前日から潜入してみたいと思います。それではタイトルコールどうぞ。岩国航空基地フレンドシップデーとは、1973年から毎年開催されてきた海上自衛隊米海兵隊による日米共催の基地開放イベント。航空ショーや航空機の地上展示など一般の方々と触れ合うイベントとなっており、今回は新型コロナによる中止以降4年ぶりの開催となりました。こちらは第31航空軍司令部庁舎になります。第31航空軍広報室長にお越しいただきました。準備が着々と出来上がっていますが、はい、今年31航空軍は開隊50周年と聞いております、はい、そして明日は約4年ぶりのイベント開催です、はい、広報室長意気込みをお願いします。はい、私も広報室長になって初めてのフレンドシップでの開催ということで楽しみにしております。まあ、全国からたくさんの方が来られると聞いてますので、皆さんに喜んでもらえるようなイベントになるように、はいはい、我々も頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、基地祭前日の今日は基地全体でイベントの準備を行っています。ここでは、地上展示の航空機が並べられています。いろいろな種類の航空機を見れるのも航空基地のイベントの醍醐味ですよね。こちらのヘリコプター CH-101 です。先日南極から帰ってきたばかりのヘリコプターです。イベント当日は南極の氷も展示され、触ることもできます。全長 22.8 メートル、高さ 6.6 メートルと巨大なヘリコプターですが、格納時はこんな風に折りたたんでいるんですね。そしてこちらは艦艇部隊の対空訓練シーンに使用される多用途機 U-36A です。今 US-2 のシミュレーターに来ています。それではちょっと覗いてみましょう。まずは離陸から。実際の訓練にも使用しているだけあってすごい臨場感。レーダーやスイッチはもちろん、振動や揺れも再現されています。離陸しました。浮遊感などはどうなんでしょうか。本当に乗ってるみたいです。すごいです。ちょっともう外の景色も地図をもとに正確に再現されており、航空機の動きに連動しているので非常にリアルです。さあ、シミュレーターも準備万端ということで、いよいよ本番ですよ。皆様、おはこんばんちは。いよいよ岩国航空基地フレンドシップが始まります。なんですが、ちょっとあいにくの雨模様です。いや、でも天気が回復してくることを信じて一日お届けしたいと思います。ところがあいにくの雨で午前中のショーは全て中止に。午後になり天候が少し回復したため、米軍機の展示飛行は実施されました。一方、残念ながら自衛隊機は地上展示機の紹介だけとなってしまいましたが、こんな天気の中でもたくさんのお客さんが。我々も頑張った甲斐があるというものです。こちらは米軍の出展ブース。そして屋内では US-2 シミュレーター体験が大人気。皆さん本当に US-2 を操縦しているみたいで大満足のご様子。さらに雨の中、
第74期航空学生からなるファンシードリル隊シーイーグレットが頑張ってくれました。シーイーグレットとは海の若々しを意味し、ファンシードリルは指揮官の号令のもと 4.3 キロの M1 ガーランドを自在に操りながら体型を複雑に変換していくもので、規律を守る心、協調性、団結心などを育むために、今日までおよそ50年間航空学生の伝統として受け継がれてきました。シーイーグレットの皆さん、雨の中ありがとうございました。今回の缶詰はいかがでしたか？あいにくの雨で航空ショーのほとんどが中止となってしまいましたが、ファンシードリル隊シーイーグレットが頑張ってくれました。来年のフレンドシップデーは晴れるといいですね。チャンネル登録よろしくお願いいたします。